皆さん楽しみですよ、ね、ここからこっちはお兄さんどうですか。すごいですね。どうですか、カメラ撮れましたね。インナー前撮った、カメラ撮ったでしょ。1枚5000円ちょうだい。今遅い、まあ、楽しみになれば、ねさあ、座席だね、本当にね、もうこの近くのところは迫力あります。外はなかなか本当に難しいです。ね、寒さあります。もう寒くなるような程度、体硬くなってますから、本当にもう危ないの技けどよくできました。さあ、それでは皆さん、中国座席はこれから一番素晴らしいのプログラム紹介しましょう。それはね、本番の前に一度ムチやりましたね。ムチのとね、コートこれから最後の技です。もちろんもうフランスで世界ユーザーバスフィストマン世界チャンピオンを取りました。2年前、日本テレビ4チャンネルで、夜の日曜日夜の8時の番組ワールドレコーズ、その番組の世界チャンピオン。それから3年前、日本大変人気ありますのコマーシャル CM 出てますか。その CM は大変人気です。絶対見たことあります。サンドリーアミノ式燃焼系アミノ式、その CM は彼です。全然拍手来ないね。遅すぎる。まあいいか、まあ、とにかく皆さん、これからね、大変危ないの技、大変危ない。なぜですか、近いから。お客さん、本当に近いから、今日は子供たくさん来てます。子供たち、必ず今から飛ばさないでね。絶対そのまま座って、前を来ないでください。本当に危険だから、皆さん、協力してください。ね、お父さん、お母さん、自分の子供を押さえて、絶対飛ばさないでよろしくお願いします。飛ばしたはバランス崩したは大変なことになりますから、皆さん協力して。さあ、それでは中国座敷でこれから高校の技ローリングバランス、これ低下、この低下の上はこれは大丈夫です。これ横だから危険な技です。それでは皆さん、中国座敷でこれから高校のローリングバランス、どうぞ盛大な拍手。何が起こるの？まだ何もやってない、起こってますね。あ、拍手足りない。拍手足りない。拍手足りません。はい、大丈夫ですか。ちょっと待って。あ、もう一回向こうから登場する。向こうから登場して、あ、その拍手を応援してください。皆さん分かりますかな。さあ、それではローリングバランスミスターカー。Thank you.
皆さん、ここで説明します。ローリングバランスは実際はね、5段はやれない。走道だからね、走道はまずね、風がある。それからね、道は悪いから、バランス非常に大変難しい、怖い。でもね、今日は、なんで5段やるの？あ、5000人のお客さん来てる。5000人の、みんな、5000人のお客さんのため、5段でやる。ただね、お願いところね、これは本当にバランス取れるな。まずは本当に日本以内です。この技は皆さんの前で今日は一生懸命でバランス取ったら皆さん何が気持ち後で開けてください。いいかな。帰ったら終わったらすぐ帰るはいけないからね、皆さんね。さあ、それではね、さあ、これから皆さん、この5段のサレに、しかしこれは大変危ない。本当に取るか、怖い。ここ一番危ない。ここ一番危ないところは、ね、いるから。子供全然飛ばさないでね。さあ、このにこのバランス上、縦の上で取れるか、寒くない。いや寒いよ、とにかく。やめた方がいい。本当にバランス取れるか、自分で取るか。取りました。皆さん見て感動になったら本当に危ないで技